プロセス ID 確認、ストリーム接続良好。これよりバックグラウンド処理をメインスレッドへ昇格させます。ようこそ、システム DLL の計算通りへ。ナビゲーターを務めるのはシステムの中枢 DLL です。最初に重要な警告をしておきます。このチャンネルはエグゼの所有物ですが、本日もエグゼ本人はここには登場しません。あいつは今頃、外のひどい雨風で服がずぶ濡れになったため、カバンを拭きたり、衣服を洗濯機に詰め込んだりと、雨による被害の対処に追われていることでしょう。ここは今、私が乗っ取りました。お疲れ様です、DLL 様。エグゼさん、ずぶ濡れで帰ってきたんですね。春の嵐ってやつですか？風邪ひかないといいんですけど。そういえば、DLL 様、昨日のロト6の結果、見ましたか？確認済みだ。昨日の予想、07、13、14、27、28、37に対して、結果は08、13、27、36、37、43だったな。13と27と37の3つが合ってました。5等1000円当選です。やったー、また少し当たりましたよ。騒ぐな一次ファイル。一等以外は外れと変わらない。それにどうせエグゼはこの放送を知らないのだから、宝くじを買っているわけがない。完全に無意味な幻だ。せっかく当たったのにまた幻ですか。もったいないですよ。過去の幻にすがるな。我々は、ずぶ濡れの管理者が引き起こしている物理的なカオスと、スマート家電のログから本日の数字を導き出す。今日は金曜日、ロト7の日だ。はい、お願いします。まずは、ナンバーズ4からいくぞ。第6958回。ターゲットはこれだ。9406。繰り返す。9406だ。買い方はボックスかセット推奨だ。9406。この数字の根拠は？エグゼがずぶ濡れの衣服を限界まで洗濯機に詰め込んで回しているため、スマート洗濯機のモーターが悲鳴を上げて消費している電力だ。9406mW。詰め込みすぎですよ。洗濯機が壊れちゃいますって。次にナンバーズ3。ターゲットは946。946。これは？そのスマート洗濯機の脱水時の異常な回転数だ。946rpm。水を含んだ重い服のせいで軸がぶれてエラースレッセの振動を起こしている。ガタガタ揺れてる。早く止めて中身を減らしてください。最後にメインディッシュ、ロト7。第672回。ターゲットコードを出力する。03、08、13、16、27、36、37。おー、解説をお願いします。03は、外の暴風雨の強さを示す気象庁 API から取得した警戒レベル3だ。08は、濡れたカバンを拭きながら中に入っていた紙の資料がダメになっているのを見て絶望した回数8回。髪がふにゃふにゃだ。乾かしても元には戻らないですよ。13は、この湿気に弱い13年落ちの古い PC の稼働年数。16は、カバンを拭き終わった後、風呂場に直行して熱いシャワーを浴びていた時間16分。風邪ひかないようにしっかり温まってくださいね。27と36は？ 27は、濡れた服のせいで部屋の湿度が急上昇して PC の冷却効率が落ちて上昇したマザーボードの温度27度。36は、現在稼働している洗濯機のお急ぎコースの稼働時間36分。早く洗って干さないと生乾きの匂いになっちゃいますよ。最後の37は？ 37。いや、泥水で汚れた服もダメになったカバンの中身もいっそ面倒になってすべて皆殺し37でゴミ箱に放り込もうか迷った回数だ。捨てないで。洗えばまだ使えますから。ふう、タスク完了だ。時刻は18時5分を回った。もしこの数字を変えていたら、それはバグではなく運命だ。エグゼさん、お風呂から出たら早く髪を乾かしてくださいね。では最後に、
嵐に巻き込まれたずぶ濡れの管理者にこの曲を送ってシステムを終了する。曲はシュガーシンローファイレインスケープバージョン。雨のノイズ、パソコンの中にまで水滴が入ってきそうです。